皆さん、こんにちは。これ、手話でしょ？でも心の手話もあるんですよ。だって、私、ふーちゃんネット立ち上げた時、ふーちゃんはね、ペコちゃんって小さい頃から言われてたのね。ペコちゃんの顔になりたーい。じゃあどうしたらいいかな。そうなんです。私の身内でね、きよいちゃんって言ってね、あの絵の先生だったんですよ。今でも先生です。彼女はお耳が聞こえません。だけど同じ職場でずっと永年表彰されたんですよ。ふーちゃん、お耳が聞こえないことってね、宝だよってきよいちゃん教えてくれた。そのきよいちゃんの子供、お母さんに代わりになってお耳で今組長さん、地元の班長さんをやってつないでます。子供からふーちゃんも教えてもらってるんです。そして老人から、ふーちゃん、今日水戸黄門見たらな、黙って見とかないかんぞ。なんで、今悪者に告げ口するとな、聞こえちゃうからな、本当のな、いいもんがな、出てくるで今助けてくれるぞ。こんなことを私教えてもらって生きてるんです。こんなことがもう一回昔の人たちの人生の歩み方も教えてもらったり、きよいちゃんの可愛い子供がお母さんのお耳になるよ。ね、障害なんて一回でもみんなあるじゃない。ふーちゃんも障害者です。なんでっていつも鬱になって、みんなに助けられて、電車の中でカバン拾っていただいて、その人とお友達になって、こんな助け合い、ふーちゃんやっぱり人生生まれてきたらペコちゃん助け合いって言って思ってたら、いやいやふーちゃんネットやろうよって言ってくださる年配の方、そして足がなくても、ふーちゃん俺右手あるでね、ふーちゃん耳聞こえない、僕目があるよ、こんなふーちゃんネット皆さん教えてください。今日さよならですが、また明日会います。お願いいたします。